この動画はダイソーのラメ入り蛍光マーカーの紹介です。皆さんこんにちは、ピースケです。今回紹介するのはこちらですね。近くのダイソー行きましたら、こちらのダイソーのラメ入り蛍光マーカーですね。こちらがございましたので、紹介していきたいと思います。おそらくこちらで全色かとは思うんですけど、もしオチがあったら大変申し訳ございません。とりあえずこちらの4色ですね。青、紫、ピンク、イエロー。こちらの4色の紹介をしていきたいと思います。おそらく液体のりのようなインクのマーカーなんですけども、こちらのラメですね、どれくらい含まれているかどうかを実際ノートに引いてみて調べてみたいと思います。裏面はこんな感じですね。注意書き等が書いてあります。はい、ということで袋から出した状態なんですけども、こんな感じですね。デザインもポップでおしゃれですよね。こんな感じになってまして、それぞれ蓋にクリップがついてる感じですね。それでは順番に色味を見ていきたいと思います。はい、それではこの順番で上から見ていきたいと思います。まず最初にピンク色ですね。ペン先なんですけども、こんな感じですね。まだ染み込んでない感じですかね。最初は不良品かと思ったんですけども、上から軽く押し付けてあげると直にインクが出てきます。はい、こんな感じでペン先にインクを浸透させることができました。それでは色を見ていきたいと思います。まずピンク色ですね。続いてイエロー、続いてブルー、続いてパープル。はい、こんな感じですね。描くことができました。光の加減を変えますと、こうやってラメが入ってるのが見て取れるかと思います。イエローに関してはですね、若干見づらい感がありますが、一応こんな感じでラメが入っているのがわかるかと思います。色味なんですけども、一般的なラインマーカーと比べて、やはりラメが入っているせいか、若干色が薄めなように見えますね。ただ、ペンのデザインですとか、蛍光マーカーでラメ入りっていうのはなかなか珍しい商品ですので、安価で購入できるので、かなり面白い蛍光マーカーなんじゃないかなと思います。はい、ということでこの動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。